はい、せいちゃん、学校頑張って行って音楽会も頑張りました、リオマシンも頑張りました、ストレスが溜まってああ言ってるんで、もう先生が一生懸命作れても、多分せいにとっては普段ずっと遊んで海ばっかり掘った環境からずっと授業になるとやっぱり疲れてるんだと思います。そこでリフレッシュです。はい、せいが来週から思いっきり学校行けるようにリフレッシュです。せい楽しもうな。皆さん、沖縄に行きますよ。うん、はい、沖縄、沖縄でもいつもと違う沖縄、今回どこですか？石垣。正解でございます。石垣島初めて、沖縄はいつも年に3回4回行くけど、石垣島は初めてですね。はい、今日はということで石垣島に乗り換えなしていきたいから、神戸空港じゃなくて関空に行きます。関空からは直接石垣島に行ける飛行機があるからちょっと遠いけど、関空まで行きましょう。レッツゴー、レッツゴー。工事渋滞や、飛行機間に合うかな、やばいな、もう全然ほぼ動かへんで。関空着きました。あ、クール前乗ってたやつ、あれ、あのベントレーな、コンチネンタル GT 乗ってたな、3日間だけ乗ったな、これ、うん、覚えてる？覚えてる。家の前に2回ぐらいだけ乗ったやろ。7あれなんだよな、惜しいな、うん、さあ、着きましたね。着いたけど、ピーチは今日な90分前まで受付できへんからな、あと20分ぐらいここでな、過ごさなあかんね、そう寒いけど。で、90分前になったらチェックインして中入りましょう。はい、美味しい、手作りのにおいで美味しいですか。さあ、保安終わりました、保安検査終わりました。こっちです、こっちです。キックスカードを今からポイントをつけます。それをつけると駐車場がほぼタダになります。障害者の割引があって、それとキックスカードって空港のカードとポイント使ったら駐車場結構何日も止めてもタダに近いです。安い、めっちゃほぼタダ、やりに行きましょう。さあ、道路渡ります。せーの、行け、テンション上がってる。せ、飛行機乗りました。もうすぐ飛びますよ。動画やから。3、2、1。そんなすぐ飛ばへん。あ、もう風船上手。やってみて。わー、すごいうまいやん。めっちゃでかかったよ。間に合えんかったのが、もうこんなんやったな。さあ、リオは宿題がこの期間ないので。なしにしてくれてるけど、一夜とかな、みんな授業受けてるからな。はい、めっちゃ早い。パパが用意しました、宿題。母ちゃんも勉強真似したいんだよな。できんの？できてる。すごい。できてる。カムカムだから、勉強してるの。アメリカやな。えらいアメリカのことしよう。しんちゃんも勉強してるから。しんちゃん、石垣島やな。うん、うん、島もう着空港近いで、ね、降りるで。あのさ、うん、そこのジェット機にいる羽と下級機、あれターボみたいな、あれ空気吸ってさ、うん、それでエンジンの燃料噴射させてさ、飛んでるの。そうだ、羽の向きで飛ぶのと、うん、ウィーンってなんか扇風機みたいなやろ、うん、あれがターボ機やね、あれ吸ってんねん、空気、空気いっぱい吸うなら、うん、あの燃料が燃えへんから、うん、パワーが足れへん、うん、すごいな。みんなやっぱりさ、石垣空港もさ、やっぱ水槽あったな、うん、そら進めたいとか、どう、かわいい、かわいい、首好きやな、首好きやな、なあ。皆さん、石垣島、空港でレンタカー乗れたら楽やな、うん、もうね、ホテルは石垣島でも一番結構遠いエリアやね、うん、やけど、なんか30分以上かかるらしいけどさ、でもな、信号一つもないからさ、なんか普通に行ったらそんな小部屋にしかからん気がすんね、うん、走りやすいよな、那覇と全然ちゃうな、山がすごいし、またね、明日明後日雨なんですけど、今日晴れってなってるけどさ、なんか向こう全部明るいのにさ、パパの周りだけも結局雨雲包まれてない、なんか、うん、さっき降ってたし、もう毎回やな、分かってるけど毎回やな、向こう晴れと思う。ホテル着きました。いや、綺麗な釣り、お部屋楽しみやね、行ってみる。お部屋も温泉もプールもレストランも全部この建物に繋がってるところにしてもらってるから、なんかやろ、行ってみようか。じゃあホテル着きました。なんと海がめっちゃ見える目の前の部屋です。ベッド3つ引っ付けてもらって、落ちひんようにベビーベッドも借りた。これこっち側もあるからな、まだな、うん、なあ、すげえ。しかもこれあれで靴脱いで過ごせるスタイルやで、ここ、うん、部屋用のスリッパ、これ話してもいい、ね、お部屋着いたけどちっちゃくなったな、さっき顔ぐらい大きくなったのにな、うん、な、今からお買い物とご飯行くっしょ。はい、はい、
ちーちゃんお風呂掃除一緒にしてくれてありがとう。お風呂きれいかったな。新品みたいなお風呂やったな。ご飯食べに来ましたね。ご飯ですね。いろんな人が来ていますね。この名刺が。おいしい。どんなご飯でいくかな。八重山そばとポテトとタコの唐揚げ、島タコの唐揚げ、あとチャンプル。いっぱい楽しみやな。楽しみやな。はい。沖縄そば。な。それでは皆さん寝ましょうか。なんとエキストラプラスベッド1、2、3台プラスベビーベッドで寝てますね。鼻ほじってあんた赤ちゃん赤ちゃんあんた好きやねんな。パパ横行ったらな。今日ご飯だけどでな、2人ともパパの横がいい、パパの横がいいって言ってくれて嬉しかったわ。なパパの横食べるの好きな。猫さん好きや。明日はパパの温泉入るでしょ。はい、入りたい。一緒に明日一緒に温泉入るな。プールで一緒に遊ぶな。みんなおはよう。おはよう。すごい開けたら曇ってる。今日やっぱ曇りやねんか。しかも朝がまだ晴れてないけど綺麗。それでも綺麗。綺麗。え、まだ朝一やで。全然太陽照ってないのに。ほらそれでも綺麗。もう絶対魚泳ぎまくってるわ。もうわかるわな。わかるやろ。うん、あそこのな、サンゴのところ。へえー、すごい。さすがにプール誰も泳いでないな、早すぎて。泳ぎますか。うん、ね。何してんの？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 カラス来ると思って呼んでるな。な、いつも。いつも何してんの？カラス来るかなって。来へんね。おいしい、おいしい。きれいな、ほんまにな。おいしい。寝起きで食べれるの。最後に来たから。うちと一組しかおらへんないかな、全然。次を食べとんの。あ、大丈夫です、ありがとうございます。次を食べとんの。橋練習学校でしとうけど、橋使えへんない。それと意味ないな。橋持ったらしても置いてもらう。しんちゃんも髪切ってんな。失礼な髪型にちょっと寄せてんな。横向いて。赤くい。後ろ。赤くい。赤くい。赤くい。今日はすごい曇ってます。さっきパラついてたけどね。はい、曇っててもこんな綺麗な海。さあみんな何してるかというと、いやね、YouTube かいな、あんたら。ここ来てもベッドで。あんたら。こんな石垣島まで来て。大自然の。しかも石垣島でも大自然の端っこの海の綺麗なとこで。何してるか思ったら YouTube 見てんのかいな。うん、せいはまさかちゃうからな。いや、せいも YouTube かいな。あんたらここまで来て、あんたら、あんたらちょっと遊びに行こうよ。ちょっと遊びに行こうよ。さあみんな買い物行ってから今からね、海とプール行きましょうか。うん、しんちゃん、あんたズボン履いてない。履きよ。履いてた。分からへんかったわ。履いてた。履いてへんかみたいな。さあ石垣島で人に会うことがほとんどないけど、ここなんか人気やな。めっちゃ人おるやん。あとたまたまジェラートって看板書いててんけど、うわめっちゃ人おる。え、虫おった？あいとあいとで。ジェラート買おう。ジェラート、ジェラート有名やね。ジェラートじゃない？あ、めっちゃ見晴らしいやん。これさ、ちょっと曇ってて綺麗くないけどさ、晴れの日にもう一回行けへんなあ。よーい、スタート。押したかんねん、押したかんねん。せいずるいな。1、2、3。せい早い、せい早い、せいだけ長くつけてない。せい長くつけてない。え、調子どこいたん。え、すごい母ちゃん。さあミルクの美味しいジェラートしようかな。ほら見晴らしいよな。動画やけどな。動画ですよ、これ動画ですよ今。あんた、ここのプレイルームとお土産売り場見に行ってみようか。目の前には海です。あとのこっちのプールは2月までずっと入れるし、海もずっと入れるけど2月まで。そう、ここが11月のちょうどな、20何日で終わりやってる多分。だからちょうどほんまギリギリ入られへんかった。
背もいた。遊具やって遊具。いいよ遊具。背うまい背うまい。背すごいやん。髪型体育会系の営業マンみたいな。なパパ。サラリーマンみたいな。パパ。はいはい。はい。え、強豪校のバレー部ちゃうやんね、あんた。ちゃうやんね。ちゃうな、ちゃうな。せーすごい、いけた。いけた、せーすごい。ぬるたらいいやったらいいよ。あ、リオもすごい。さあ、シンが行きました。シンが行きました。さあ、シンが行きました。シンが行きました。はや、はや、はや、はや。やっほー。やっほー。やっほー、あれやっほー。あ、覗いてるやつおる。なうまいやん。シン、逆再生残ってんの。えぐ。何やねん、お前二人。何やねん、二人で。何言うとんねん、二人で。いや、あやくぐ。喧嘩しとんの。何言えしとんの。シン、登ってきた。やば、落ちる。どこやで。シンちゃんがお手伝いで貯めたお金で買いました。自分で買いました。今日は、10% で。曇り予報で雨ゼロやって雨雲なかったのに雨降ってますね今、うん、めっちゃ降ってますね。向こう晴れてるのに。やっぱり予想通り今のところ、昨日も今日も来た日も今日も雨ですな、うん、結構冷たいねんけど。ママ冷た冷た、結構濡れてる。泳いでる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 、めっちゃ泳いでる。あ、なーちゃん待っとった。なーちゃん待っとった。アイス食べた、うん、ブルーチーズ食べた、うん、はい、八重間村に来ました。こう通るのあれ4回目やで。えホテルからいつも出るためにこう通んねん絶対。そうだ、うまいから。夜やから気づけなかったやろ。うん、じゃあ行きましょう。せーの。さあ温泉入りました。はい、大浴場です。どうでしたか。はい、楽しかったな。なんかさ、横長でぬるいしさ、横長でめっちゃ浅くてさ、うん、最高に子供にとってよかったよな。背、うん、ずっとさ、泳ごうとしとってさ、うん、で、最初おらんかったから人来たから怖がらして、うん、な、楽しかった。人おらんときは最高じゃない。うん、行きしにくかった。あんたパパと一緒やで、お風呂のもわっとして寝て。でも、気持ちが楽しかった人、うん、じゃあ、お部屋で遊びましょう。はい、レッツゴー、せーの、わーい。